はい、こんにちは、改めて。あ、どうしよう、どうしよう。ヘンリーです。よろしくお願いします。で、今日は、ね、家を掃除してますと、レゴブロックが出てきました。レゴブロック。これは、トイストーリー3のレゴブロック。いいね。ウッディでございます。ウッディ顔でかいね。で、バズライトイヤーもいます。ダーン、ダダダーン、ダーン。あ、違う。それはユニバーサルですか。ユニバーサルじゃないよ。いい感じ。なんか俺が、こう、よっしゃ。で、ハリーポッターもいるね。見てもらったらわかるけど、ちゃんとおでこに傷がねついてるね。わかる？ほら、いいね。メガネもちょっとおしゃれメガネやし。でもってキャプテンアメリカ、はい、いいね。23歳になってもやっぱりレゴはいいね。ロマンがあって作りも細かくてね、いいですね。さあ、ここで問題です。レゴってのはどういう意味でしょう。レゴは確かにデンマークの発祥の地やったっけな。で、なんかね、最初もともと積み木を作ってて、そっからのこのね、現在のレゴブロックになります。で、このレゴブロックの意味は何でしょう。Thinking time。はい、終了。はい、レゴブロックの、意味はよく遊べて、よく遊んで、まあ何、楽しめようと、楽しんじゃうという感じですかね。まあそんなの置いといて。最後はね、ちょっとかっこいいな。なんかこんなんもあったけど、多分これもね、だいぶ、ね、レアなのかな。多分ジュラシックワールドかなんか、ワールドかな、ワールドちゃう、何やったの、ジュラシックパークか、パークの時のなんかあれやね、捜査員かなんか探検会ね。で、最後これめっちゃレアです。デンデレン、やらんじゃないな、これ上手。これ実はスパイダーマンなんですが、えい、第1回目の映画化された時のスパイダーマンなんで、1代目スパイダーマンです。で、スパイダーマン2にも出たこのドクターオクトバスのレゴも出てます。これがね、またかっこいいよね。ちゃんとね、手も動いていいね。だんだんキーンってようやったね。でもって、そのサブキャラの名おばさん、MJ かな、なかなかチャイニーズ服でいいじゃないですか。おう、な感じで、レゴっていっぱいあるよね。これからもたくさんいっぱい出てくるんで、かっこいいレゴとかあったら教えてください。よろしくお願いします。では、 I gotta goさよなら。おう。いいんじゃない？